Bonsoir à tous, île au trésor, Takarajima, c'est parti. Bonne émission. Ketchup. そう、こんばんは、はい、こんばんは、こんばんは。映画でよもやま話、24回目になりました。うん、うわー、24回始まります。ありがとうございます。おめでたい、おめでたい、おめでたい、おめでたい。そうです、そうです。今日はですね、あのかくちゃんがお休みということで、うん、はい、スペシャルゲスト、そう、スペシャルゲストよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしていつものナオピン、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、この3人で今日は喋っていこうかなと思っております。はい、はい、よろしくお願いします。もうね、なんと2年終わりになったってことだよね。24回目だからね。いやー、ありがとうございます。でも素晴らしいね。うん、ね、もう慣れましたね。だいぶない、全然慣れないです。ああ、そう、うん、まだ緊張とかしてる。緊張とかしてる。あ、だいぶほぐれましたけど、うんうんうん、毎回緊張してますよ。いやいやね、そう、そういう素振りはあんまりでも最近見えなくなったかな。うん、そうですよね、うんうん。一番最初のね、うん、すごい緊張してるあの感じがなかなか。いやー、でもいい、うん。でもケイさんもなんか操作もだいぶ慣れました。操作だいぶ慣れましたね、はい、でも今日はちょっとすごいいろいろやるので、そう、コンテンツが多いからね。そうそう、今日はちょっと大変かもしれません。はい、そんな感じですね。で、そうですね、あの2021年はあの埋もれてるけど上質のものを紹介したいということで、あの結構フランス映画よりで頑張ってみました、うんうん、で2022年は今年ですね、今年は世に知れ渡ってる中であえて今語りたいっていうやつを12本厳選してお届けしてきたっていう感じになるんですけどね。はい、でこの流れでいくとですよ、今日はまず最初、盛りだくさんだから今日近況なしで、はい、承知しました。今日は近況なしでも一気に進んじゃいますが、はい、はい、ですが、あのあれです、今日はあの一番最初にまずね、12月に紹介したい映画は、うん、ここにこう出ているシェアシングっていうやつなんですけどね、うんうん、そう、これ本当に本当に埋もれてるよね、この映画は。埋もれてる、うんうんうん、知ってました、この映画。まあ名前は聞いたことあるけど、まだ見てなかったんですよ。名前聞いてたんだ、うん、名前は知ってた、知ってる、うんうん、もう全然知らなかった、私も、ね、うん、知らなかったです。そうそう、でナオビンがこれを持って、あのね、ウォッチパーティーをね、うんうんうん、何回かやってるんですけど、そうそう、その時に、ね、そうそう、見ようよって言って持ってきてもらったやつがこれで。ね、ね、なんかいやいや、これはさすがにこのほら、このね、ちょっと見えますかね、このお姉さんがね、水着のお姉さんがカリフォルニアギャルで、そうそうそう、ブロンドビキニ姿の、うん、そうなんですよね。で、あの題名のシェアシングっていうのはなんだっけ、映画、意味合いは簡単に OK する女の子っていう意味だし、なんかね、別にそのなんだろう、ラブコメっていうんですかね、うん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 、その類のやつだったので、私はナオピンがこれを持ってくるとは思ってなかった、うん、そうですか、うん、っていう感じがちょっとあったんですけど、あとあの4人で見たら結構面白かった、もう最初から面白かった。あ、そうそう、そう、そうなんですよね。ちょっとあのアマゾンプライムとかフリーで見れないよね。見れない、うん、探したけどないんですよ。そう、ね、そう、なんで、なんかあのレンタルはいけんのかな。レンタルはあると思う。レンタルはあると思うので、うん、まあお正月とかね、うん、みんな集まってるところでなんかヘラヘラしてやるのもちょっと面白いかなと、うんうん、そうだよね、うん、おすすめだよ ね、面白い映画、うん、面白い映画、うん、ね、これはもう25年前もっと、うん、ぐらい、あ、もうちょっと前かな、9888年とか、もうちょっと前、あ、もうちょっと前だよね。スタンドバイミーよりも、もう30年ぐらいと思うね。すごい。そうですね、1985年って書いてあるので、じゃあスタンドバイミーより前だ、うん、同じ監督なんですよ、ロブライナーって。あ、そうですよね、うんうん、そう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 、うん、なので結構
あれでした。前の映画なんだけど、別に古くなかったですね。うんうん。そう、見た感じでは古くなかった。ストーリーも面白いしね。うん、そうね、学生の永遠のテーマじゃないですか。そう、そうだよね。確かに。あ、うん、そうだね、うん。古いって言われると、そのなんか衣装とか、あ、まあね、そういう感じはちょっと古い感じはする。音楽とかね。それはあるけど。まあストーリー的にはね、うん、もう今でも大学で起きてるようなもの、誰もが共感できるようなもの、ね、うん、共感できる、多分原型だね、そんな感じでしたね、はい、なのでちょっと映画を見てみようかなと思いますので、これかな、はい、ちょっと動かしてみよう。What are you doing for Christmas break, huh? There's a certain someone here I want you to meet. こんな感じの映画だったんですけれども、うん、あれですね。もう一回。もう一回。OK。ちょっと放送事故。OK。ちょっと早かった、私の気持ちが。はい。なんかね、こういう映画なんですけど、うん、本当になんかこう、青春みたいな感じなんですけど、この映画の、あの、これよく探してきたなって思ったんですけど、うん、あの監督がまずロブライナーで、うん、あの今年見た映画の中のスタンドバイミーの監督さん、うん、で、あの中に出てくる人が友達役のランス役が、うん、トップガン、うん、私たちが見たトップガンの、うん、あの相棒のグース、うんうん、死んじゃった人の役の人、うんうん、もっと若い時、そうそうそう、であと一緒にドライバー、あの、ヒッチハイクする時の一番最初の、うんうん、あの、ドライバーの役がティム・ロビンスで、うんうん、その人もあショーシャンクに出てますね、ショーシャンクの空にの主人公、そうそう、すごい若い、そう若い、うん、ね、うん、そうだね、みんな若い、トップガンにも出てたんですけど、ティム・ロビンス、うんうん、出てたあのあのトム・クルーズに身長を当てる、あのこう焦点当てると背が高いからあまり見えないんですよ。見えないんですよ、背が高いから。知らなかった。そんな、そうですね、うん。そうだったんだ。そして、うん、あのこの、ね、主役のジョン・キューゾックは、うん、スタンドバイミーの、スタンドバイミーのお兄ちゃん役でね、うん、出てきてるっていう、うん、なんか、そう、今年のあの宝島インターネット TV のあの集大成じゃないので、でも かなりふざけた内容ですよね。集大成じゃないのっていう内容だったんですよね。うんうんうん、めっちゃコメディで落ちてよかったですね。うん、そうだよね。うん、いう感じでね、結構笑うシーンもすごく多かったしね。うんうんうん、
あ、共感できる。あ、こういう、うん、男としては、あ、こういう時があるね、あるね、とかいうのもある。あ、そうなんだ。そ, そう、なんか、寮で住んでるとこは、すぐわかる。あ、こういう話しますね、みたいな。そういう、うん、すごい共感できる。で、面白いしね。そう。それはあるね。なんかナオピンのなんか面白さ、面白かったポイントとかなんかありますか？面白かったポイントは結構いっぱいありますね。先生が、あのなんだっけ、あの作文のなんか作文の先生、文法の先生、うん、英語の先生、英語の先生のね、はい。でその時にあの結構みんなの作文読んで先生が感想を言って、でまああの最後にあのまあ いろんな話、あのなんなんだなんだなんだっけ、うん、あのちょっと急に振られて分からなくなったあれちょっと待って、なんかコーディネート、服装のコーディネートが違う、うん、あのちょっと変な人と喋ったりとか、うんうんうん、ちょっとジャンクフード食べたりとか、うんうん、あとハンモックでラブメイクしなさいとかっていうことを言うんですよ。でアリソンがなんか書き取って、まあ、すごい真面目だから書き取ってて、うんうんうん、すいませんハンモックで何って言ったんですかとかって言ったりとかあとなんか面白いのありましたっけ、急に面白いのありましたっけって聞かれたいやいやもうそのあの先生がいい味出してますよね、先生がいい味出してました。あの先生はちょっと私面白い先生だよね。ああいう先生はいいね、うん、そうですね。なんか日本の学校にもなんかああいう先生入ってほしいね、入ってほしいね人間らしくていいですよね。そうそう、なんかあのハメを外さないといいもの描けないみたいな、うん、ね、のことを言っていて、うん、結構憧れましたね。私もああいう先生になろうとか思いましたね。そうだね。そうなんか、うん、あとは、あ、ごめんなさい、思い出した。あの、寮で、男の子2人で同じ部屋じゃないですか。うんうんうん、で、傍らの相棒に彼女ができて、彼女と、うん、あの、イチャイチャしたいから、ギブは出される。でも、その女の子が締め出される、その、お礼に、なんかアップルパイかなんか持ってくるんですよ。うん、ギブがアップルパイを食べてるシーンがあるんですけど、うんうんうん、っていうことは追い出されてるんだっていう。ところとか、そういうシルクスあるね。そうそう、アップルパイ食べてるときは追い出される、追い出される、そうそう、それはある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 、うん、僕もあの昔あの専門学にね、の寮に行ってたんでしょ、うんうん、美術の時に、うんうん、でみんなのそういうしずあの仕草があるんだよね、うんうんうん、例えばあれあの、あで僕のあったのは何やったかな、うん、多分ねあのあらあの部屋の中で2人だったらね、うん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 、でその時に CD プレイヤーカセットテーププレイヤーでね。そうですね。時代がね。カセットテーププレイヤー。まあ、二人でシェアしてたんだけど。この曲かけたら。そういうこと。そういうこと。うん。出てってってこと。出ていく。どんな日本だったら、ホタルの光とか。どんな曲ですか？どんな、流行ってた曲だったのね。うん。で、あ、まあ、この曲はいいんですよね、とか言って、で、パッと入れるんじゃない、うんでパートからああいい曲ですよねとか彼女が言うんだけども、でも男同士ではサインだよね。じゃあそろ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 ちょっとなんか用事がでもそれ賢いですね。そう、うん、そういうのあったわ。それ面白い。どうだそれ、彼女は絶対バレないっていう作戦だよね。なるほどね。逆に乗っていくにもいい曲ですよ。すごいね、スマートだね、うんうん、みんなね、男子はそういうのあるもんね、ちゃんと暗号が決まってるの面白いな。そんなね、そういうのもあるんですね、いや聞けてよかった。この間見て終わりだったからね、面白かったねって思ってるからですね。そうそうそう、なんか聞いたらいろいろ出てくるかもしれないね。変わりますよ ね、結構ね、なんかそういうのもあるので、ぜひぜひ冬休みには冬休みにはこれをみたいな感じが面白かったですね。こう集大成的にあのこう今までの人たちがみんな出てるっていうのが、うん、結構面白かったポイントではありました、うん、私的には、うん、はい、みんな若いっていうのはね、なかなかいいなと思います。古くない映画ってすごいですよね。古くないあのストーリーは、うん、もう古くならない
ちとりだよね。うん、そうですね。永遠に。そう、永遠に見れるから。そう。だから面白いな。で、面白感じたから。うん。ディレクターも結構いい感じで作ったと思うね。うん、そうですね。なるほどね。うん。ロブライナーだもんね、うんうん、そういう細かいところにが行き届いてる、うん、そうですね、そういう感じですね、うん、はい、なんでちょっとおすすめ、あの年末 年始か、うんうん、年始にちょっと人が集まる時とかに、うん、でもちょっとお色気があるからな、うん、あの友達同士で見るのは楽しいかも、いいけど、そうだよね、そうだね、うん、そうそうそう、親子とかで見るとちょっとやばいね、ただ目のやりどころにそんなねえ、あの、うん、広い、そう、広いシーンではないから、親子でもね、可愛い感じ、うん、いいかな、親子でも多分笑うと思うよ、笑います、笑います、20歳以上かな、あ、そうね、20歳ぐらいだと思う、笑いながら、笑いながら、よ、あの、楽しめる映画みたいな感じですね、はい、そうですな、はい、なんで今月紹介するのはシェアシングでしたということで、うん、今年もあの12回分あるので、ちょっとね、12月で最後だから、ちょっとあの振り返りをちょっとね今からしていこうかなと思うんですけど、うん、あのざっと、あ、そう、ちょっとね、あの何も用意できなかったんだけど、ざっといくと、あの1月は ET を見ました、うんうんうん、懐かしの ET でした、うん、はい、で2月はフォレストガンプをやりました、ね、フォレストガンプいいね、フォレストガンプね、いいね、で、3月はニューシネマパラダイスをやりました、あ、3月だったんですね、3月だったんですねちょっとね、あの完全版の長い方見ましたみたいな感じですけどねはい、で、4月にはミッションインポッシブルをやりましたね、でこれなんで4月にやったかというと、5月にあのトップガンの、うん、トップガンマーヴェリックがあるっていうので、うん、あの続きでトム・クルーズつながりでやりましたね、うん、でその後、天使にラブソングを、うん、やりました、うん、めっちゃ面白かった、面白かったです、うん、面白かった ね天使にラブソングはあのウォッチパーティーで見たやつで、ね、うん、はい、私も映画でブラボーを言うたの初めてかあ、先取りしてる私って、うん、この間ね2の方を、うん、あの、うん、2ありましたね、続編、うん、をテレビでやってたからちょっと見たんだけど、やっぱり1が、うん、1のがそう、みんなそう言うのよね、やっぱり1が面白い、うん、1のが面白かった、あ、なるほどね、そうね、うん、ね、そんな、うん、そんなやつでした、うん、で、7月にはフォーエバーフレンズですね、本当にもうこれはスルメ的映画な感じがします、うんうん、で、続いて8月にはスタンドバイミーをあげますね、はい、この同じロブライナー監督のスタンドバイミーで、はい、スティーブン・キングの原作のやつですね、うんうん、はい、でそれをやった後に同じ、スティーブン・キングつながりで、ショーシャンクの空にあをやりました、はい、ね、これもなかなか衝撃的でしたね、うん、そうだよね、ね、結構これはもうなんかあの俳優さん陣がすごいいいからね、うん、でしたよね、で、10月は、ちょっと気分を変えて、はい、シュレックも結構意外に面白かった3D になるのかな、アニメ、あ、そうなの、うん、シュレックは見たことないんですよ、あ、本当ですか、うん、あ、なんかね、多分アニメだからそういう見ようとか思って、うん、思わないのかな、そう、そうかもしれない、いつでもお貸ししますよ持ってるんで、あ、持ってる、はい、オッケーオッケー、じゃあお貸しして意外に面白いよ、ね、面白い、そうそう、ああいうクスクス笑えるのが好き、うんうん、ああ、そうね、うん、そう、いろんなところになんかね、あの放り込まれてるやつがあって、うん、ね、あのアンチディズニーとか、そう、アンチディズニー、アンチディズニーな、あ、そうだ、アンチディズニーなので、パロディがあったりとか、そうそう、いろんなところでパロってます、うん、ね、っていうのは、はい、面白いです、そうです、で、ちょっと明るくなっておいてから、11月か、うんうん、11月ですね、ちょっと、はい、記憶に新しいと思うんですけど、うんうんうん、それでも夜は明ける、はい、はい、これはもうね、あの衝撃の事実ですよね、だいぶね、うん、そんなことがあったんだよね、うん、あ、歴史的なね、うん、っていうのを考えて、そうだよね、うん、あれはあのアメリカの黒人の歴史という感じでね、奴隷貿易のね、そうね、そうです、そうです、あの
でも、うん、多分その日本、うん、どこでもある話、うん、そうですね、あの、アメリカだけじゃなくて、うん、日本も絶対やってたでしょっていう話だし、うんうんうん、まあ戦争の時とかね、そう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 、うん、なんでとそういうのを考えさせる、ね、あれを見てたらなんかあの、あ、人間はそういうところがある、うん、ひどいところがあるんだよね、うん、と、うん、そうそう、状況が、うん、そういう状況が作られたら、うん、本当に出るんだよねっていう、うんうん、今はもう秩序ね、うん、もう今の社会は秩序とかあって、そうそうそう、法律とか守らないといけないけど、うん、もうそういう人がいるとしても、うん、抑えるんだよね、うん、そうなのよね、状況がどんどん悪くなりますよ ね、 そ、 うね、その状況を、うん、あの持続させるためにとか、はい、なんかね、そういうのがあったので、でもこれは見てよかった映画だなって思って、うん、で最後はこのシェアシングで終わったの、うん、はい、ね、いい感じに終わる感じで、だいぶいい感じにバラエティに飛んでたなーって、うん、と思いますね、はい、なのでこの、12本の中からですね、今日は角ちゃんいないので、うんうん、あのベスト3をそれぞれ、うんうん、あの3人で、うんうん、ね、選んでみたんですけど、角ちゃんの、ビデオをちょっと回してみようかなと思います、うん、はい、 VTR スタート、はい、スタート、今年のトップ3を、そうだね、うん、トップ3はいろんな観点で選んだんだけど、うん、3位が、フォーエバーフレンズですね。フォーエバーフレンズ、これはなんか自分でもちょっと3人で見たいなと思ってた作品で、もう大好きな作品やって、うんうん、で、ナオピもケイちゃんもすごい喜んでくれて、よかったなので、すごい泣く作品なんですけど、改めて、ね、やっぱりまた泣くみたいな来年の夏もまた見たいなと思います。あー、そうだね、そうだね、うん、夏はこれですね、で、ね、2位がね、天心ラブソングで、うん、これはね、どっちかといえばその、まあ、ストーリーは楽しいから、うん、まあいいんだけども、そのストーリーとしてすごい良かったというよりも、うん、このジャズさんも含めて、このみんなでね、ウォッチパーティーで見た作品なんですよね、うん、で、なんかこの映画をみんなで見るっていうそういう回がなんか、うん、初めてっていうのかな、なんかあまり経験がなくて、みんなでこう映画を見てすごい楽しかったんですよね、まあ笑える作品だったし、そのウォッチパーティーの楽しさがすごい印象深くて、なんかすごい天使のっていうのがすごい印象深い作品になっているので、それが2位ですね、ね、そうですよね、うん、それからも結構継続して、そのウォッチパーティーが開かれてます。開かれてますので、あのウォッチパーティー参加したいよという人はぜひ一緒に行ってほしい。行ってほしいね。ね。で、1位がね、あのトップガンなんですよね。うん、ね、トップガンなんですね、うち。私とちょっと似てる。ちょっと意外なところでトップガンだった。あのね、ちょっとこう言ってないけど、作品として良かったって言われたらちょっと別だけしそうなんだけど、うん、いや、すごいね、その一作目昔見た時にすごいね、あの、かっこいい映画やなと思ったイメージあったんだけど、うん、改めて見るとね、なんかね、ちょっとあんまりちょっと上手いじゃないですか、実は。正直言うといまいちで、あれこれ楽しみで見たのにこの作品やったっけっておかしいなと思って、なんかすかしか時間があったんだけど、でも宝島でこれ取り上げるって言ったし、なんかいいところ見つけないといけないんだと思って、実はこの3人でも、そう、そう、3人でも打ち合わせに臨むのが結構ねテンションしこれどうしようと思って、でも見たら、そう、見たらところに話してたら、結構ほら、あの、ナビクのケイちゃんが、実はこんなネタがあってねって話をいっぱいしてくれて、この自分では気づかなかった、この、まあ、作品の深みっていうのかな、この派生的なところとかもいろいろ分かって、打ち合わせをした後では、なんだろう、あ、
やっぱりもう一回見てみたいわっていう気になったりもしたんですよね。実際宝島でこうね紹介してて収録した時もそういった話もあったし、うんうん、そうですね、なんかこう一人で見たら多分つまらない作品で多分僕の中で僕が終わってた作品だったけれども、うん、それが変えてくれたっていうこのシェアをすることで、うん、あの気づきがあるっていうのが、あのまさにこのトップガンで改めて見つかされたなと思って、うん、なんかそんな意味ですごい印象深かった。なるほどね。トップガンね。これはなんか、ね、宝島のこうなんか、うんうん、いやいいってあるかもしれないけど、うん、このバーガーがしてることなんだろうな。うん、そうだね、うん。ありがとうございます。はい。おー、かぐちゃや。もう本当にこの部屋にいるみたいな感じで喋ってたんだよね。そうそうそう。なんかね、いつも打ち合わせしてるんですけど、うんうん、ね、始まるちょっと前に、うんうん、その時に、あ、撮らなきゃみたいな、慌てて撮ってるっていうね、そうなんですけどね。そうそう。かぐちゃんのトップ3は、なんだっけ、1位がトップガンで、2位が天使にラブソングで、3位がフォーエバーフレンズでしたね。うん、なるほどっていうところで、ナオキンは、私は1位がフォーエバーフレンズ で、やっぱり2位がトップガンで、トップガンは結構共通点があるのね。そうなんです。そう、なんか私たちが今見てるような映画のなんか一番こう原型のような感じがして、で、あのパイロットだからやっぱり爽やかで、あと何よりもあの音楽がすごくグッとくるっていうか、ウキウキするね、ウキウキでこう気持ちが盛り上がる感じなんね、あの音楽で、まあ、うん、あの何曲かあるんですけど、そうそうそう、あの飛行する前のなんかこうみんなでこう合図するやつとかがすごいかっこよくて、そう、あれがなんかもう昔見た時と今見ても同じ気持ちになるので、それがあのすごくありがとうって感じです。あのね、あの夕日の中こう戦闘機が行く、そうなんです、なんかこうやってやってるやつが、それもう胸キュンですよ。そう、いつ見ても胸躍るっていう感じで、だから3位は全然あのもう選べないです、全部良かった。全部良かったです。すみません。私の好みをほとんど反映させてもらってるので。はい。いやいや、そうですね。はい、でもまあ、トップガンは本当にあのマーヴェリックになってもあのシーンありましたよね。ああいうシーンから入ってくるっていうのがあって、なかなかでもあれですね。マーヴェリックはあの私IMAX のなんかあの、ちょっとお金出してた、あの、うんうん、なんか音がすごいやつ、はいはい、で行かれたんですか、うん、に行ってみたんですけど、まあまあ、 あの楽しかったな。楽しめたな、うん、っていう感じでしたけど、あ、トム・クルーズ年取ったな、ダメやな、なんだっていうのもありつつでしたけどね。結構面白かったですね。そうそうですね。で、私のトップ3は、うんうん、3、どっちから言ったらいいんだ、まあ、下から行くと、なんて言ってたかな、え、なんて言ってたかな、忘れた。でも1位は、あ、1位から行く。1位から。1位がスタンドバイミーで、あ、そうそうそう、ごめんなさい。ありがとうフォーエバーフレンズで、ありがとうございます。アンチョコがそっちになりました。アンチョコがそっちになりました。そう、あの1位はもうダントツで決まってて、あの11月に見たあのそれでも夜明ける。ダントツ1位なんですか。あれもうダントツで1位ですね。私もこれがなかったらこんな映画見ないと思って。厳しかったですもんね。もう辛いんですよ、見てて。そうね、もう衝撃的すぎて。あの歴史の。ああ、12 days だかな。英語の。そうそう、そうそうね。あれは結構強い、
インパクトがあるね、最初の30分ぐらいがすごくて、えっていう感じだよね、最初はね、なんかもう普通通りに生活してたのに、いきなり切り去られるっていう。そうだよね。昨日一昨日まで家族と幸せに暮らしてたのにね、なんかいきなりもう全部剥ぎ取られて、名前も変えられて、そうそう。そうで、自分が裸になった時に自分を証明するもの何もないねって人間になるし。そうだよね。あれはもう怖いというか、ああいう現実があったというか、怖いというか、もうショックというか、まあ僕もあの黒人だから、そういう歴史で学んだりしてたから、こういうあのアユデレの歴史の中に残ってたりしてた、歴史で勉強するのよ。でも本で読んだとビジュアルで見るのはもうあの違いがあるのよ。そうだから、あの映画も見た時に、まあ歴史のは歴史だったんだけども、でも俳優とか女優の演技もうまかったなとか思って、結構リアルに伝わってるっていうか、意地悪さ加減というか、そうだよね、意地悪っていうかね、もうひどい、そうね、あのイップス夫婦確かにあのそう、あの、悪いというか、あれですね、そうね、嫌なことをやる人たちの、なんか演技が、すごいね、すごすぎて、っていうやつだったので、いや、あれはこれは本当にね、ルプタニオンがやったっけ、あの、の演技もすごく、そうですね、あの映画で、あ、すごい彼女の演技力はすごいなと思った。確かにそこからもういろんな映画にね出演したりしてて、やっぱり才能があるなとか思って、でもあの映画は一番印象残ってたのはね、なんかあの、ドレをウィップした時に、自分が疲れて、なんかあの、渡したでしょ？あの時にはね、なんかすごくバーッとどうしようっていう、そういうのはもう普通にあったということは大変なことだよなと思って。本当にもう、ね。こういうあの考えさせられる映画っていう、そう考えさせられるよね、そういう人間の道徳というか、そう本当に本質的なものが絶対にあるんだなっていうのは、そうだよね、もう人間はなんていうかな、ちょっとだけスリップしたら、そういうひどいものになってしまうんだよとか、それを自分を守らないといけないよね、個人を守ろうとするんですよね、そうだよね、なんでね、そういうところが必ずどうしてもあってしまうんだっていうことを覚えておかないといけない、そうだね、歴史として、愛は結構あるのよ、なんかこういうね、12 Days a Slave とか、僕は一番最初見た、そういう奴隷の歴史の映画、見た時に多分20歳前後だったと思うのね、で、あの見た映画はルーツだったんですよ。ルーツという、あれはルーツはシリーズ化になってるのよね。12エピソードがあるのよ。そう、あのルーツという、ルーツはもう、もともとアフリカで、もう全部今まで、もう黒人、アメリカの黒人の歴史はもう行かれて、で、名前変えられて、もう12エピソードまであるのよね。あれ全部見るのよね。あれを見たときに、もう、うわ、こんなありましたねっていう、大変なことだったんだよね。で、その主人公はクンタ・キンテという名前だったね。で、自分の名前はもうアフリカにいたときにクンタ・キンテという、で、連れ帰られて、で、あなたの名前はもうトビやと、名前変えられて、で、自分の名前はトビじゃない、クンタ・キンテだと。それでもう、すごくもう、戦えて、で、いや、もう、トビだ、イエクンタキンテとかいう、ああいうシーンもあって、すごいいろんなシーンがあったのよ。そうだから、あの映画もあったし、で次のああいう映画はアミスタルという、見た、はい、アミスタルという映画もあって、あれも結構衝撃的だったのね。そうああいう結構ああいうで、最近出た、もう多分先々週出た、ウィル・スミスの新しい映画、そう今多分もうすぐ上映されてるもん、あれもなんかそういう黒人の奴隷の歴史の映画で、でも違う角度からストーリーを描いてるのね。イマンシペーションという解放、イマンシペーション、
英語ではエマンシペーションというんだけど、多分解放という、うん、解放運動みたいな、解放運動とかそういうね、要するに奴隷が解放されたという、うん、そのエマンシペーションという映画の名前は日本語のどうなるかわからないんだけど、だからどういうふうに解放されたかっていう角度から見てるあの映画、あのウィル・スミスの一番最新の 作品だよね。もうすぐ多分出ると思う。あれも見ようかなと思うね。見たいですね。そう。ぜひぜひちょっと目を背けることなく。そうそう。そのそういう映画があるこそ、たくさんのあのアメリカの黒人俳優とか女優とかでシンガーとかが自分のルーツを探るために DNA の鑑定を取ってるのよ。そういうサービスも最近あるから、DNA、要するに唾を入れて、買ってキットを買って、唾入れて、唾液を入れて、で、あの、送って、多分1ヶ月後かな、4週間か。で、自分のルーツが出るのよ。もともとアメリカで生まれたんだけど、自分のお父さんもアメリカ人だけど、でも自分のルーツは例えばアフリカの、例えば、ガーナからですよとか、あなたの先祖はここから来たんですよとか、全部わかるのよ。もう結構あのモガンね、モガン、あのモガンフリーマンとか、オバマとか、いろんなもうすごいスレーブでもアフリカで自分のルーツの国に行くんですよね、最近。そう、そんなことがあるんだね。あ、そうか、アフリカでもこう地域が違えば全然違うんだね。そうそう、そう違う、うん、でもまああの多分当時はもう多分まだ分かれてなかったと思うのね、うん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 、アフリカはもう単なる一つの大陸で、うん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 、この国とのこの国、うんうん、植民地の時代は多分なかった、まあどうやろう分かんないけど多分あったかもしれない、うんうん、でも自分の例えばモーガン・フリーマンはもう自分の先祖はもうセネガルから来たのは知ってて、うん、他のあのウィル・スミスも多分いたと思うのよ。あ、そうなんだ、うん、でもう一つの有名な黒人のマルコメックスとかいろいろそういう映画作ったり、名前忘れたけど、自分のルーツはガボンとか、みんな行くんですよね。そんな具体的に分かるんですね。具体的にもう例えばあのその国のどの州かとか、例えば日本の沖縄州からとか、どういうふうにね、例えば東京とか、もう全部分かるんだよね。でみんなそういうふうに、でもこの映画のおかげでそういう自分のルーツを意識しに来たしてきたというのはあったから良かったなとか思うのね。なるほどね、うん、そういうことだ。なんかやっぱり その辺は全然違うよね。大陸感が違う、うんうん、そうですね、あのちっちゃい島国の私たちの、うん、あの感覚が全然違うことが分かるかな。でも日本もルーツがあるよ、日本人も、ね、うん、朝鮮だったり中国だったり、そうそうそう、ルーツがある、あ、うん、その大陸でもなんか出てきた、ね、あの どっちから来たかみたいな、うん、ね、あるんでしょうね、うん、ほぼみんなあの韓国の何パーセントが入ってるよ。あ、そうですね、あの一番近いのがどこから、そうそうそう、うん、出てくるからすごい DNA 切ってやくと思う。あれは多分いろんな人がえっていう、いうぐらい日本はまだ入ってきてないような感じがするけど、日本人はねあんまり興味がないかな。私たちは、うん、いや興味ある、ただ政府がオープンしてないだけだと思う。あ、そうですね、入ってきたらめっちゃ興味あると思う。うん、そう、もう、え、自分のルーツはこんなだったの、うん、私やるかな。うん、やりだしたら多分テレビ取り上げてたら多分みんな興味持ち出すと思う。ただもう他の国でもすごい興味がある、もう台湾とか韓国でもみんなやってるから。あ、そうなんだね、うん、日本はちょっと閉鎖的で苦労してるだけであって、うん、ね、うん、確かに、うん、だからルーツという映画はすごく良かった。うーん、あールーツね、ルーツ12本、そうそう、テレビドラマですよね、うん、そうそう、あれ多分もうあのアマゾンプライムにもしなかったらもうあのツタヤとかで借りれるから、借りれると思う。そうだね、うん、あれはすごい面白い。ね、日本そうそう、絶対見ておいて、うん、日本はあんまり作られないよね、そういう映画が、うん、知らないだけかな、うん、いや知らないだけではないよ。だって日本の歴史はすごく深いのよ、うん、いろんな面、例えば侍時代とかいろんな、うん、もうあのね、
いろいろ映画とかドラマとかあるし、ただ自分のルーツのドラマとか映画だけは作ってないだけ。そう、作ってない、ね、うん、でも江戸時代からの映画とかそういうあの、まあ、あるけどはある、綺麗な面は結構作ってると思うんだけど、今回みたいにこの、うん、アメリカであった本当のそういう話なんだけど、うんうん、これって多分日本人は朝鮮人に対してはこういうことをやってたと思うし、あの満州帝国とか作ってたから、うんうんうん、その時はこういうこと絶対あったと思うんですよね、うんうん、なんででもそういう時代の話ってないよ ね、 聞かないですね、聞かないよって思うから、うん、その辺の閉鎖的なところは、うん、あるね、うん、って思います。そういうすごいそういうところがあるから、日本人も自分の心をオープンしようとしない、うんうん、そういうが原因だと思うね、うん、政府がもしそういうような映画を作るのはもう許可出して、うん、もうサポートしてあげたら、うん、無意識的に、あ、私たちももうちょっと世界中にオープンして、うんうん、この国の言葉も学ぼうとか、そうだよね、こういうところに、ね、行こうとか、うん、今まだクローズだよね、うん、すごいクローズだと思う。そう、すごいクローズ、うん、もう日本のあれしかね分かんないっていうのもあるもんね、うん、なんで笑うんですか。すごい真剣な顔してる。聞いてましたよ、ちょっと。そうだよね、うん、うん、そうだって例えばこういうあの 12 years a slave かな、うんうんうん、の映画を見て、例えばルーツでも、うんうんうん、ルーツを見て自分のルーツを探りたいとか知りたいっていう願望が強くなったんですよ、うん、たくさんのアメリカの黒人たち、うんうんうん、あの映画ルーツという映画はなかったら多分、あ、まあ自分の先祖はアフリカからけれどももう興味はないわ、うん、ね、になっちゃうのね、もうアメリカにいるしねみたいな。そうだよね、うん、そっか、でもそれがあったからもう黒人の、うん、あ、自分のルーツはこれなんだよ、だから自分がアフリカンアメリカンとか言うんだよね、そう、もともとはアフリカですよっていう、うん、そう、だからそれはすごく他の国でも絶対必要だと思うのね、うんうん、はい、そういう話が、うん、今日はちょっと深い話ですね。そうだよね。今日は深い話で終わることになりますけれども、うん、ね、せっかくなのでルーツを探ってみるっていうのは結構いいかなと思いますね、うん、うんうん、で私たちもちょっと来年まだ何やるか決まってないですけど、うんうん、ちょっとねそういうのどっかで取り入れられたらいいですね。あ、そうですね、何月にやるかわからないですけど、はい、また来年も、うん、はい、同じように映画を、うん、映画をなんか持ってきてお話をしていこうかなと思ってるので、うんうん、ね、あの画像、はい、画像は、あの画像は、画像はね、ちょっともう時間がこういうぐらいの時間にうっかり画像を用意してたんですけどね。今日はコンテンツが多かったよね。ちょっと山盛りだったので。一旦今日はこの辺で終わりにしようかなと思います。はいはい、終わりする前に、あ、うん、ケイさんにね、なんか終わりする前にね、あ、でもね、そう、終わりにする前に、ちょっと待って、ちょっと待って。あ、なんだろう。何があるの？あ、そっか。なんか何があるの？待って。なんか、お、オッケー、トレビアンとかで言いそうだったんですけど。実はなんか出てきたよ。私と角ちゃんで、あのとルイさんで、はい、3人で、メリークリスマス、メリークリスマス、あの今年1年ありがとうございますの気持ちを込めて、ちょっと好みがわからないんですけれども、独断と偏見で決めさせていただきました。なんかいっぱい入ってきてるの、いいの、なんか、あ、これは何ですか、いい匂い、
ました。復活しました。復活しました。ありがとうございます。私が変なところを押してしまったらしい。そしてムーディーなジャズが流れています。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい。ね、ありがとうございます。ちょっと、すごい嬉しい。ちょっとここで開けてる時間がないので、はい、また、報告は後ほど。で、私たち、私2人から、私からは、ジャジャさんに。ありがとう。Thank you. Thank you. Thank you very much. Oh. 好きなのいいんですけど、ワインそして何もなくてごめん。嬉しい嬉しい。ありがとうございます。Thank you so much. ちょっと嬉しいですね。ありがとうございました。じゃあ放送事故がありつつでした。はい。でまた来年も。はい。良いお年を。メリークリスマス。メリークリスマスAnd Happy New Year. Bye bye.